吉田さん、こういう考え方ってないですかね。やり残したことも込みで人生だということなんですよ。やり尽くしたつもりでもやっぱりね、ある程度やり残したことって後になって思い出すこともあると思うんですよ。で、そこで生まれた少しの後悔とか切なさもなんか大事な感情なんじゃないかなと思うんですよ。そういったものがあるから次のトライにも生かしていけるかなと。とことんやり込まないとなと。でもやり込んだつもりでもなんかやり残すことってできるよねみたいなね。だからこう 100% 120% 発揮できることってなかなかないと思うし、まあ車にしてもね、まだまだできることはあったと思いますけども、けど一つのことに執着しすぎて新しいものへの出会いとかきっかけを失ってしまうのもリスクだと思うんですよ。ですので、ある程度でね、まあ損切りではないですけども、得切りっていうんですか、100のうち70、80まで、まあ自分で消化できたら、あとはまあいいじゃないかということで、次に進んで、やっていくっていうんですかね。だからね、テストの点もこういうふうに聞いたことがあるんですけども、平均点とか合格点を取るのはそんなに難しいことではないと。でも、100点満点を取るのは本当にね、並大抵ではないよと。じゃあ、30点から65点。プラス35点っていうのはそんなに難しくないよと。でも65点から100点、同じ35点の差を縮めるのでももう全然違うということらしいんですよね。それこそ 100m 走でも10秒の壁を超えるのはそこそこやる人は出てきたけども、でもね、そっからね、コンマ1秒縮めるのにどのぐらいの練習がいるのかっていうところらしいんですよ。だからある程度の遊びを残しておいてね、ブレーキでも遊びがありますけども、遊びを残しておいて、まあ、そこそこ行けるとこまで行って、で、次に移ることによって、なんか柔軟なストーリーっていうのができていくのかなと思うんですよ。で、そういう意味で言うと、人生もある程度のね、ある程度の年代では何をするっていうのを大まかに決めといて、で、細かくは、本当にこう、そこまでガチガチに決めない方が、計画に左右されちゃうようになりますからね。あくまでもその時の状況の変化によって対応するその遊びが必要なんじゃないかなと思うんですよね。うん。だからある程度のやり残しはもう受け入れていくっていうことかなと思います。まあ、R34もね、100キロ行くんだみたいなこと言ってましたけども、いや、逆に100キロ行かずとも新しいストーリーを紡いでいくことの方が、きっとまあなんかね、吉谷さんらしいというか、吉田さん、R34ないんですかみたいなのも込みで、それも込みで吉田さんのね、ストーリーになっていくんじゃないかなと思います。で、まさにね、いつか手放すってことを考えたら、手放し時とかね、別れ際っていうのを、やっぱりこう、間違うと、実はいい思い出も悪い思い出になっちゃうのかな、というところですよね。で、最後にもう一つ、結婚観についてお話ししましょうかね。愛し合って、お付き合いする、もしくは夫婦になる。でも、愛情の炎ってのは、完全に消え去る前に別れなければ憎しみに変わるらしいんですよ。こういう表現もあります。小さい服はほころびないうちに着替えなさいってことですよね。はい、その時のジャストインサイズ、それがまあいいんじゃないかなと思いますよね。いってらっしゃい。